どうも、今回はハピナスが強化されたということで、ハピナス使ってマスター対ランクマッチ潜っていこうと思うんだけど、ハピナスのね、その修正内容はステータスが上がって、まず特防がね上がりましたと。特防に関しては前のハピナスの2倍ぐらいになってるからね、特殊アタッカーに対しての耐性がね結構上がったね。で、神秘の守りの技がねちょっと変化したっぽくて、で、なんか指定した味方のポケモンとハピナス自身を対象に状態異常回復して、さらにシールド付与と。さらにシールド効果が続いてる間、味方と自分自身、まあ、ハピナスだね、妨害されなくなるっていうね。もうなかなかね、なかなか強い強化もらったんだから、あとは技の待ち時間が短くなるっていうすごい素晴らしい強化を、まあ、もらったんだけど、まあ、もう今回はもう、まあ、てか今回というか最近やっぱカメックス流行ってるわけじゃん。ハピナスはもうカメックスにずっとくっついとけばなんとかなる。もうハピナカメックスにくっついて神秘の守り打っとけばなんとかなるからね。で、今回は神秘の守りと手助け型の、まあ、ハピナスをね使ってやっていこうと思うんだけど、手助けもね結構強くて、自分自身と味方ポケモン、周りにいる味方ポケモンの、まあ、移動速度と攻撃速度アップできるし、で、手助けの効果が続いてる間はずっともうハピナスは強化攻撃状態になるから、ずっと通常攻撃が強化攻撃に変化するからね、なかなか強いんだよな。で、神秘の守り覚えましたよと。で、俺たちのチームの岩パレスは、あれ消えちゃった、いるね。岩パレスにしっかりと神秘の守りを付与して、こうカビゴンをしっかりとボコボコのボコにしていけるんじゃないかっていう、もう黒みなんだけど、やれ頼む。で、神秘の守り付与して、いいね、妨害無効なんで、やれねえか。まあまあまあ、しゃあない。で、カビゴンは結構疲弊したんでって言おうと思ったけど、神秘でも、この神秘の守りがかなりでかい。でかくはないかも。で、今回の持ち物なんだけど、お助けバリアに、あとは力の鉢巻き、そして物知れメガネっていう、そういうなんか、ガチ両刀型みたいな、そういう持ち物編成にしてあるんだけど、これなんでかって言ったら、ハピナスって、だからハピナスに限らず特殊型ポケモンって強化攻撃が特殊分類になるから、通常攻撃か。そう、強化攻撃が特殊分類になるから、まあ、それをね、利用して、まあ、通常攻撃の速度上げつつ、さらにね、物知りメガネの特攻アップも狙って、で、力の鉢巻きで攻撃速度の増加も狙うみたいな、そんな感じだね。まあ、手助け使ってる間に一発多く投げれるだけでだいぶ火力取ったりしていけるからな。だいぶでかい。いいよね。手助けで火力も出していけるっていうのは、なかなかね、素晴らしいよね。てか今の説明すごい、俺こんがらがっちゃってたんだけど、大丈夫かな。神秘の守り使って妨害無効になりながら、しっかりとシールド付与して、ハチも倒していく。で、手助け覚えたんで、こっからバチバチに火力取っていくよ。ハピナスにしっかりと妨害無効つけつつ、こうやって逃げることできる。素晴らしくない？ここの手助けは強い。ここの手助けやばいよ。かなり火力弱いからね。で、神秘の守りも使って妨害無効になりながら、ルカリオやれ。ナイス、素晴らしい。ただ一旦ちょっとこれ帰るわ。ちょっと集合しよう。イヤパレスくんでも来てくれないだろうな。イヤパレスはそういう生き物だからさ、もう来てくれないだろうな。耐えるべきなんだろうけど、ちょっと人数少ないからアブソルが殴ってんだよね、もうこれ。さ、手助けを打って、神秘の守りも打って、向こうになりながら、これちょっと集合しよう、マジこれ集合で。ガチ集合でいこう、これ。取れるかな、どうだ。いや、ナイス、取っていく。アブソルもしっかりと潰していく、素晴らしい。ガンガン行くぞ、じゃんじゃん行くぞ。ゼラオラに弾かける、ゼラオラに。行け、ゼラオラ、お前は今、無敵だ。そして手助けも、ゼラオラに付与しながら、しっかりと、殴れ素晴らしい。おい、イヤパレス、マジ、感謝しろよ、お前、俺たちに。君がノーノーと上でやれてるのは、俺たち4人が頑張ったからだぞ。感謝してくれ。いや、いいムーブ決まったわ。玉組みもしっかりと。まあ、できればカメックスに打ってあげたかったけど、まあまあまあ、結果オーライよ。ゼラオラも、やっぱ信じてね。よかった。こう、手助けを使って、ね、強化攻撃を振り回すことによって、これダメだな。ちょっと、なんか、テンション上がりすぎてさ、上レーン行ってっけど、これちょっとやばいんだよね。割られちゃったわ。あ、すまん。これ俺のお責任だわ。ちょっと、テンション上がって上レーンに行っちゃった。もったいない。クソもったいないことしちゃった。テンションが上がっちゃったんだよ。やれそうじゃない？あれ、ワンちゃん。いや、まあまあまあ、でもちょっとあれしよう。うん。落ち着こう。
うわー、やばい、やらかした、マジで。テンション上がって、ゴール守らずに帰られちゃうっていう、すごいなんかもうやばいことやっちゃったんだけど、まあまあまあ、いいでしょう。さあ、イアパレスに、しっかりと神秘で守りを付与します。イアパレスじゃねえや。なんだっけ、名前されたゼラオラにね。今回ゼラオラとすごい俺たち気が合ってるよ。イアパレスも来てくれてるしね。多分、こっから集団戦やれると思うんだけど、どうだろう。イアパレスくん、来てほしい。来てほしい、ゴール。ゴール割られちゃったから。ゴールが割られてなかったら、多分良かったんだろうけど、集まらなくても。ちょっとやばいな。神秘の守りを。次はカメックスだ。カメックスに神秘の守り当てつつ、いいね。カメックスの近くによ。いいね、カメックスに手助けを打つことによって、火力お化けに、あいつはなってしまうと。神秘の守りも打っておいて、あとちょっと90、ちょっとさ、あれしたいんだよね。待つわ。あと 4% だけ待たせて、ちょっと。神秘の守りとか打ちながら。ゼラオラに神秘の守り打ちます。ちょっと待って。いや、ユナイトズ吐きたい。ちょっとカメックスどこ、カメックス。どこカメックス。いや、もうゼラオラに吐こう。ナイス、いいぞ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 。いいぞ、って手助けも打ちますよ、と。神秘の守りもしっかりと打っていく。素晴らしい。奴を追いかけろ。奴を潰せ。奴を潰せ。まあまあ、これはもう前張ってるんで、いいね、いいね、いいね。いや、ハピナスね、なかなか火力感じるし、いいぞ、本当に。物知りメガネと力の鉢巻きの恩恵もちょっとね、俺受けてる気がする、ちゃんと使って。あとな、気合の鉢巻きとか持たせたかったんだけど、お助けバリアにしたね、今回は。ハピナス体力多いのと、あと、お助けバリアは自分の好きなタイミングで、体力、じゃあシールドとかね、付与していけるから、なかなか、もう間違いはないしね、持たせておいてね。ちょっと1回目のかじり亀戦でね、俺が下ゴールを守らずに上行っちゃったっていう、ね、ミスをしちゃったけど。で、神秘の守りは、アップグレード後は、味方にと自分に付与できるシールドの量が増えるんだよね。味方も硬くなると。で、今回マジで俺、いい感じにサポートできてるよ。ゼラオラとかさ。ゼラオラとなんか気が合うね。なんか、俺がすぐサポートしたいって思ったところにゼラオラがいる。そんな感じはある。ゼラオラやばいけど火力があるからね。ゼラオラを信用するのも割とありっちゃありだよね。だからね。だからゼラオラに、神秘の守りを、あれ神秘の守り付与できなかった。まあ、しゃあない、これは。じゃあ、ちょっと手助けで、移動速度だけ上げて、引けるようにしとこうか、引けるようにしといて、で、ゼラオラに神秘の守りも付与しながらと、こう圧力をかけていく。言うて俺たち、2回目、3回目のかじり亀とかはしなくてもいいと思うしね。じゃあ、こっち注目しよう、これ。これだけちょっと、なんだっけ、イアパレスくんと、バチバチにやっちゃうから。で、イアパレスもね、1回目の、あれは、集団戦は来なかったんだけど、まあ、でも、2回目のかじり神は来てくれたんで、ナイス。素晴らしい。素晴らしい。いや、本当に、何の集団戦もやらないイアパレス引くと結構味方の負担かかるからな。なんか、サンダー戦もちゃんとやれそうだよ。ちょっと安心した。正直。ちょっと安心した。さあ、救急車が鳴ってるんだけど、さあ、アブソルやろうぞ、これ、アブソル。アブソルをしっかりと、神秘の守りどこにいる？イアパレスは？あれ？イアパレスは？あれ？イアパレスちゃんどこ？アブソルやれそうだったけどな。いや、ハピナス結構火力もあるからね。ちょっと待てよ。中央レーン。中央レーンに集合してからの、一回帰りたかったんだけど、このままやるわ、俺も。さあ、神秘の守りを付与しますよ、と。で、しっかりと、まあ、手助けも打ちますと。ゼラオラがやばそうだから、ゼラオラに届ける卵。ナイス！このユナイトが強いよ。で、神秘の守り付与しながら手助けまだから、手助け打って、よし、溶かしていく。溶かせ、じゃんじゃん溶かせ、神秘の守りで妨害不能になりますよ、と。はい、素晴らしい。で、真ん中ちょっと集合しよう。で、これでしっかりと神秘の守りも打って、火力高めますよ、と。サンダーより先に敵モンスターだね。ユナイトさん痛いけど、なんとかなるか。いや、なんとかならなさそう。手助けと神秘で守り使って。やばい、これは。ナイスいいねー。で、これどうしよう。どっから行こっかな。まあ、味方と一緒に行けばね、間違いはないから。さ、神秘で守り付与して妨害不能になりながら、手助けも使って移動速度上げつつ、これ決めれるか、あなた。ナイス。味方信じてよかった。で、俺も妨害無効になりながら、しっかりと決めていく。こういうの大事だよね。味方、体力が少ない味方にちゃんと決めさせてあげるっていう。で、神秘で守りとかを使えば、簡単に敵から逃げれることができるから、なかなかいいハピナスの動きっていうものできたんじゃない？で、ここでみんなであそこ行っちゃうと、そう、ルカリオが、ここに来たルカリオとかに、ちょっとめんどくさいことされちゃうんで、神秘で守りとか使いながら、もう6ポイントちょっとしゃあないもん。ワンチャンなんか、ゴールサポーター的なものを持たせてるかもしれんしな。やれるかな、それ。
ナイスナイス、いいよ、神秘の守りで。いや、まあまあまあ、いいや、もう。めんどくせえ。めんどくせえ。ゼラオラがやってくれるやろ。ナイスナイスです。じゃあ、俺、こっち守ろっかな。いいね。そして、これで、ゼラオラとして喜びの舞。神秘の守りやってて、この喜びの舞よ。お、悲しいぞ、一人で喜びの舞やってて、俺。いや、でも、ハピナスは、火力も感じるし、サポートしてる感じもあるから、ちょっと楽しいな。よし、2戦目やっていくか。いいね、ハピナス。火力も感じれるし、なんか神秘の守りも結構強いしね。相手のプクリンの眠るとかを無力化できるし、無力化させて、味方のなんかアタッカーと殴れるっていうのも、めちゃいいよな。あと、ユナイテさんも結構強くてね、なんか、卵をね、味方に届けるんだけど、その届けられた味方はシールドつくし、攻撃力も上がるし、で、ハピナスはね、届けるときに爆速ダッシュで、届けに行くんだけどさ、届けてる途中に敵モンスターにぶつかったら敵モンスター吹っ飛ばすこともできるからなかなか強いんじゃない。ちょ、癒しの波動打つか。これ波動打ってここかな、取れるかな。これよし、取れていく。いいね、いいね。まあ、カビゴンとだったら殴り、いや殴り合えないな、これはまだ厳しい。俺ハピナスのことプクリンって言ってない？大丈夫？もしかしてさっき間違えなかった？プクリンのユナイテッドも強くてみたいな言ってなかった？まあ、でもピンクでちょっと似てるからあれなんだよな。しゃあないとこはある仕方ないとこはある。癒しの波動を打ちながら、しっかりとこうやってね、この気遣いが大事よ。これをやることによって、このね、アタッカーのゼラオラくんが強気で言ってくれたりするからね。アタッカー、ハピナス使うにあたってやっぱりサポートとかね、しなきゃいけないから、火力上げたりとかね。だからアタッカーにはゴリゴリゴリと、俺のことを信用してもろて、行かなきゃいけなかったりするからね。だから経験値全然取れんかった。神秘の守りが使えてないのガチしんどい。覚えれてないのガチしんどいんだけど。3レベルだよ、俺まだ。ザコいぞ、俺まだ。さ、それもちょっと叩いていきたいけどな。そこの、借りたいけど、まあ、無理かな。無理そうだな。借れないな、これ。これだけちょっと借りたい。これだけ借りたいけど。取れるかな、どうだろう。最後のスティールだけ。ここ。うわー、取られた。まあ、癒しの波動打って、打っておいて、下レーン行こう、これも。下ルート行こう。この経験値だけちょっと欲しいかな。これは欲しい。ぜひとも、ナイスナイスナイスです。進化しないとマジでやばい。神秘の守り覚えたんで、ちょっと、神秘の守り当たれんかった、あのゼラオラくんに。まあ、しゃあない、しゃあない。で、俺も、レベルは、ダリ、なんかいるな。ただ、神秘の守りさえ、覚えてれば、普通に逃げることできるんで、これ今、上一人だから、ここ、ゴール決めよう、これ、ゴール決めよう。今ならいける、今なら。神秘の守りさえ使えれば、ちょ、妨害無効になってるんで、今なら決めれる。お、決めそうだろ、マジで。いいね。で、撤退で行こうか。まあ、撤退も、しっかりと妨害無効さえ使えればいけるから、あとは、月光がとかいるから、これ火力取っていけそうな気がする。畑。ナイスナイスです。ナイスナイスです。で、カビゴンは一旦逃げよう。で、神秘の守りも、しっかりと月光がに付与して、ね、逃がせるようにするっていう。大丈夫、こういうのも。叩きたい、これ。叩き、ちょっと邪魔だなカビゴン、マジで。カビゴン邪魔だなナイスナイス。手助け覚えた。手助け使って。はい、火力上がってるよ。ただこれやばい。ああ一旦戻るべきだったね、これは。まあまあまあ、しゃあないしゃあない。ただ全然まだかじり紙始まってないから、ちょ、集合しよう、ゼラオラくん。来なさそうだな。耐えれっかな。まあ、最悪かじり紙取られても、下ゴールさえ割られなければ、まあ2回目でなんとかなったりしたりするんだけど、その後だよね。あ、来てる。ゼラオラ来てるから、ここで、運ゲーはまずいんじゃない？それは。運ゲーはまずいんじゃない？さて、そこをやりたいな。で、プクリンに妨害無効して眠らせないようにします。で、いや、無理。なんか、うわぁくそ相手のカビ君が強い、うまい。強い、うまい、イケメン。イケメンのもう三段構えだからさ、死んじゃったわ。神秘の守りと手助けをもっとちょっとフル活用していきたいね。いや、運ゲー、制した、もしかして。ナイス。でかい。でかい、マジでかい。最後に俺やるだけやるわ。その卵をしっかりと、ゼラオラに付与して、誰に付与したこれ。わからんな。手助けとか打ちながら、もう、2ポイントもぶち込む、2ポイント。大丈夫、こういうのも。で、倒していこう。オッケー。いいね。いや、今回何もできてねえからな。で、まあ、下ゴールを守ろっかな。そのまま、俺は。上レーンにカビコンがもう行っちゃってるね。で、この、ザリガニよりもさ、やっぱり、これを先に倒したいな、これ。この8倒したいね。B クイーンはね、やっぱ敵に、取られたくないんだよね。あ、ナイス、プクリン。来てくれるかな。あ、まあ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 、まあ。
これ結構蜂硬いからね、一人で倒すと時間かかって敵に取られるみたいなあったりするからね。で、ナイスナイス、倒してる倒してる。で、俺はここをね、守り続ける。やっぱあそこ終わったんだったら、ここ守って2回目のカシリガメ戦楽した方がね、得だったりするもんね。まあ上レーンにちょっと俺も得点決め込んで自分の評価を高くしたいっていうのもまああったりするんだけど、神秘の守りも使って、おぉお前俺とやるのか、おい、さあしっかりと追いかけますよと。まあまあまあ、二人見えたからこれは引こうか。さすがにちょっときついもんね。体力少ない時にそのまま、ね、戦うのは良くないから、やっぱり少なくなったら引く。まあ、ハピダス言うてそんな硬くはないから、体力は多いけど、体力が少なくなったら速攻で木の実とか食いに戻らないとやばかったりするもんね。さあ集合しよう。いいね、来てくれてる。やっぱこのピンクのダブル悪魔構成、これよ、やっぱたまらんな。で、ユナイタさんもいい感じに溜まりそうだからね。こう溜まった瞬間に、もう敵が来た瞬間に、ゼラオラかな、ゼラオラに入ってあげたいね、これ、ゼラオラに。ちょ、追いかける。追いかけるね、いいね。神秘の守り打ってゼラオラを固くしますよと。で、ちょっと引こう、ちょっと徹底しよう、ちょっと引こう。前出すぎな気がする。で、このカビゴンを倒さんみんなで、神秘の守り打って、手助けも打って、カチカチ。カチカチなんでね、今。倒せそうだけどな、これ。倒せそうじゃない？まあ、しゃあない、しゃあない。どうなってる、これ。多分すぐ殴ってたろ、これ。運ゲーしてたろ、これ。で、ユナイトゾーをちょっと吐きたいな、誰かに。誰に吐いた？いいね、月光ガニ吐けた。月光ガニ吐いていきたいんだけど、たまに違う奴に当たったりするもんな。さあ、もうこっからあくびされようが、もう眠ったりしない。諦めてる、あいつ。絶対で諦めてるだろう。さあ、妨害無効なんで逃げれるんだけど、すまん、それは無理かも。ただ、手助け打つことによって移動速度上げたりもできるから、一旦ちょっと、神秘で守り使いながら逃げる一緒に。逃げろ、逃げろって。いや、完璧すぎ。ちょ、集合しよう。一旦攻めてきそう、これ。そんなことはなかったね。そんなことはなかった。プクリン今頃俺に惚れてるよ、プクリン。さあ、プクリンの体力をちょっと見ながらと。で、カビゴンのね、あれもなんかなんとかなったりするもんね。あの神秘の守りでさ、ヘビーボンバーとかもなんとかなったりするもん。ほら、すごく強くない？ヘビーボンバー透かせるんで、うまいことやれば。あ、ナイス、それでかい。で、ここフリーなんで、ここもう31ポイントちょっと決めちゃいましょうかね。あー、決めれんかったな。まあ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 、しゃあないしゃあない。じゃあちょっと、攻めちゃいますか。いや、嘘、それは嘘。それは嘘。やばい、それは。手助け使って、ここの相手の陣地のモンスターを狩り尽くして、もう戦えないようにしてやろう。先にこっちが。カビゴンくんじゃないんだよね、狙いは。で、手助け打つことによって、スタコラはさっさと逃げれるんだよね。いいね、いいね。これも一緒に入れたいけどな。いけるかな。神秘の守り使って、妨害無効にしつつ、手助けも打ちながら、あ、これ逃げてんなら俺も逃げよっか、じゃあ。つか3人見えてるもんね。さあ、妨害不能なんで、逃げましょう、逃げましょう。大丈夫かな、大丈夫かな。手助け打って、行動を早くする。いいね、ははは。いや、このピンクのダブル悪魔構成、マジ強い。ここだけもらうわ。エースバだるいな。前に出てあげるわ、これ。だるいよ、エースバがちょっと。前に出てあげて。借りたいね、あいつをね。あいつ、ちょっと、あいつがどうしても許せないね。で、大事なのはやっぱり、サンダー戦。サンダー戦大事だから、ちょっとサンダー戦集合しよう。一旦ちょっと戻ろう、みんなで。そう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 、戻っておいて、中央行こう、中央。一人で裏取りゴールとかはやめよう。やっぱり。よくないですよ。抜けがけ。そういうのはやっぱ抜けがけだから。よしよし、行こう行こう。俺が今一番硬いから、月光がね、しっかりと、これ付与しますと。で、二人ぐらい巻き込めたんで。うわ、最高、それ、月光が。攻撃力上がってる状態からの、この無双状態。完璧すぎ。ゴーゴーゴー。で、神秘の守りもしっかりと入っていって。どうなる、これ。いや、やりたいけど、まあまあ、許そう許そう。あいつは許そう。真ん中の敵をね、やりたい。やっぱり。で、神秘の守り使って、これカビゴンからしたら神秘の守りマジだるいだろうな。そうそう、敵が減ったら倒すも。だけど、来てるから、これは月光河と一緒に手助け使って、ゼラオラをしっかりと潰していきたいけど間に合うか。ナイスナイスナイス。これはもう人数、圧倒的人数入れんでサンダーをガムシャラに殴る。で、神秘の守り使って味方が眠らないようにして、走っていこう。で、手助け使うと速度上がるんで。棒立ちエスバ。いや、それは諦めろ、それは諦める。ちょっと決めたい。最後に。ナイスナイスゲーム。素晴らしい試合だった。いいよね、やっぱ。なんか気が合うアタッカーと一緒に行動できるとマジ楽しいよね。